Namaskar, Minasan, Konnichiwa. Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 8, Survey of Japanese Literature, Post-War to Heisei. Literary World of Kawabata Yasunari. UGC EPG パートシャラへようこそ。ベリ大学東アジア研究科のウニタ・サチダナンドと申します。ペーパー8、日本文学の流れ、戦後から平成まで。川端康成の文学世界。学習目的。本モジュールでは、川端康成文学について勉強します。まず、キーワードを見ましょう。16歳の日記、片腕、新刊各派、文芸時代、風俗小説、購読感、無標的な感覚、伊豆の踊り子、雪国。学習ポイントは以下であります。川端の生涯についてまず知ります。川端の有名な作品について理解を深めることは、このモジュールの目的であります。川端の生涯。川端康成は1899年に父の川端栄吉と母の源の長男として大阪で生まれました。父は医師だったが、漢詩、文人画に興味がありました。幼い時、両親が結核で死に、祖父母のところへ移動して生活しますが、たった一人の姉は、おばの家に預けられます。7歳の時、祖母が死亡して、3、4年後、姉もおばも亡くなりました。川端は盲目の祖父と暮らしていましたが、15歳になると祖父も死去し、それ以降、おじいに引き取られました。後で祖父の死の近い日々を16歳の日記、1925年に描きました。このように生まれてから次々と家族が亡くなり、それが川端の人生と文学に大きな影響を与えました。文学活動。小学校の時、川端は画家を目指していましたが、小学校上級から多くの文学書を読むようになり、志望が変わりました。1912年に大阪府立茨城中学校に入り、作家を志しました。17歳の時、学校の宿舎に入り、翌年、宿舎の室長になります。当時、書いていた日記の一部を少年として発表しました。18歳から作家の希望が強まり、倉木先生の葬式をはじめ、様々な短編小説や短文を新聞や雑誌などに投稿するようになりました。1917年に東京へ移動しまして、第一高等学校英文科に入学しました。3年は寮に住み、ロシア文学を多く読み、
同級生は石浜金作、坂井正人、鈴木彦次郎でした。翌年の秋、初めて伊豆の旅に行き、旅芸人と道連れになります。1926年にその体験をもとに代表作と呼ばれる伊豆の踊り子を刊行しました。その後、10年間、毎年湯ヶ島温泉旅館へ行きます。欠席が多かったが、いつもいい成績を得た川端は、1920年に高等を卒業して、東京帝国大学文学英文科に入学します。そこで、石浜健作、鈴木彦次郎、坂井正人、今東高と第六次新市長の発刊を企画します。そしてその継承のことで先輩の菊池寛を訪ねました。これから彼らの長い交際が始めます。新刊各派1924年10月に横光一や片岡哲平、今東高、日本の新進作家が20人ほど集まり、文学史に大きな意味を持つ文芸時代という雑誌を刊行しました。それは川端の生涯の主な出来事でありました。この雑誌を通して新感覚派運動が起こりました。川端は文芸時代について創刊の字で新しい生活、新しい文芸とは何かの問いに答えることこそ新雑誌の指令だと述べました。そして川端は新進の新傾向解説を発表し、写実主義から新感覚派の理論への移動を進めました。そして同年短編集、手のひらの小説を同誌に発表しました。伊豆の踊り子も1926年に文芸時代に発表されました。川端は新人、発掘の名人とも呼ばれたのであります。命の初夜、1936年で知られた北条民友を含めて何人かの新人作家を文学世界に送り出したのであります。戦後、敗戦後、川端康成は伝統的な日本の心の美しさを描写する作品を書いていました。戦後の川端の作品は主に2つの流れを持っています。山の音、千羽鶴、眠れる美女のような系譜に関する作品や、高等、玉浦などの風俗小説であります。そして川端は1948年に日本ペンクラブの会長になり、1957年に東京で国際ペンクラブ大会を開催しました。次はノーベル文学賞についてです。1968年に川端は文学賞を受賞した初めての日本人文学者となりました。授業式で美しい日本の私、その除雪という講演を通して川端の芸術観や死生観を見せました。同年にストックホルムの聖典アカデミーで
美しい日本の私という題で講演もしました。1970年4月16日の夜、ズシマリナの部屋でガス自殺をしました。次に主な作品も見ましょう。生まれてから次々と家族を失った川端康成の作品に彼の孤独意識や虚無的な感覚が明らかに見られます。それに美に対する強い意識を持ち、川端に美的な描写がよく見られます。小根菜一景や手のひらの小説という一群の短編小説の発表の後、出版された伊豆の踊り子には青春の情熱な感情が描かれています。1935年に文藝春秋に発表された景色の鏡から始まり、2年の間継続的に書かれた雪国は雪国を舞台にした話で川端の美意識を表している作品であります。戦後川端は千葉譲る1949年にから1950年まで書いた作品で山の音を通して大敗の危険と静寂を描きました。その一方、湖、1945年眠れる美女や片腕などでは魔の世界を調べようとしました。伊豆の踊り子。伊豆の踊り子は1927年に書かれた短編小説です。この作品は川端が1918年に伊豆の旅に行って旅芸人と知り合った体験をもとに書かれています。これは作者の出世作で青春文学の最高傑作と言われています。工事根性、孤独感に歪んでいる20歳の高校生の私が自分を反省するために東京から一人で伊豆の旅に出ます。途中に一個の旅芸人に出会い、その中に16、7歳に見える美しい踊り子に惹かれ、彼らを追いかけます。次第に旅芸人と親しくなり、天城から下田まで旅芸人と道連れになります。温泉宿に泊まった夜、近くの宴席に出た踊り子を想像して、突然、音が聞こえなくなると、この静けさが何であるかを闇落としてみようとしました。踊り子の今夜が汚れるのであろうかと心配します。翌日温泉に入っていると、真っ裸な踊り子は手を伸ばして叫んでいることを見ます。その姿を見て心に清水を感じ、ほっと深い息を吐いてからことこと笑いました。子供なんだ。爪先で精一杯に伸び上がるほどに子供なんだ。と思う。踊り子は14歳でした。あの日から踊り子と様々な話し合う機会があって、彼は彼女らからいい人ねと言われて、私自身にも自分をいい人だと素直に感じることができました。旅芸人との付き合いは私の歪んでいる心を癒していく。お別れの日が近づき、
踊り子が見送りに来ないと思っていますが、船の乗り場に着くと踊り子がいます。彼女と別れて船に乗り、横になって涙をこぼします。頭が澄んだ水になってしまっていて、それがボロボロこぼれ、その後には何も残らないように甘い心よさだった。解説。伊豆の踊り子は川端の実際の体験に基づいた作品であります。それで川端の青春や旅情の描写には心を惹かれ、読者は主人公の私と同感できます。これは主人公と踊り子の純粋な恋愛の話であります。彼の購読は川端の他の作品と同じように感じられます。彼の旅は物理的な旅だけではなく、自覚へ精神的な旅にもなりました。道がつづら折りになっていよいよ天城峠に近づいたと思う頃、雨足が次の密林を白く染めながら、凄まじい速さでふもとから私を追ってきた。踊り子の後を追いかけた時の道や風景は美しく描写されている。それは川端の独特な作風で、実際にあるところを背景にしているので、日本の美しさがわかる人に想像しやすいのであります。そして、ここには擬人法が使われており、雨足は人のように私を追ってくるということにもなります。この小説には最後まで階級の差を私も踊り子も意識していました。話の初めに茶屋に着いたとき、私に踊り子は自分の座布団を裏返してあげることや、旅芸人についておばあさんのあんなものどこで泊まるやらわかるものでございますか、旦那様という発言。湯宿も当たり前のように旅芸人と主人公が別々に泊まりました。それにもかかわらず、主人公の私が踊り子と親しくなりたいのです。踊り子は子供だと気づいた後も、踊り子と付き合いを続けます。それは私は踊り子に対する純粋な愛である。伊豆の踊り子をジェンダーの観点から見ると、踊り子はいつもうなずくおとなしい娘として育てられたのであります。家の事情で教育を受けずに踊り子にならなければならない。彼女は束縛されており、主人公と好きに会う自由がないのです。さらに彼にあげるお茶をこぼした時や、練習している時声が少し高くなった時、40女にひどく叱られました。次の作品は雪国ですが、雪国は1935年から37年に書かれ、1948年に刊行した国内外で有名な長編小説であります。これは川端康成の代表作であります。これは継続的に書かれ、雑誌に発表されていましたが、1977年に本の形になりました。12月の初め、島村は自然の中で
自分を取り戻すために汽車に乗って雪国へ行きます。汽車の中で病人の男とその愛人らしい娘の様子を眺めます。島村もその二人も同じ駅で降ります。旅館について駒子という芸者に再会して初めて会った時を思い出します。島村は彼女に心を惹かれるが、芸者として扱いたくないのです。島村は汽車の中で見つめていた娘、陽子は駒子の知り合いだということがわかります。そして、病人の男は駒子の踊りの師匠の息子、行男であります。島村は駒子は彼の婚約者で、彼の治療費を払うために芸者になったという噂を聞きますが、駒子はそれを否定します。行子は息子の介護をしています。島村は駒子と一緒に日々を過ごし、帰るとき、陽子が来て、行男の帰宅を知らせますが、駒子が彼のところへ行かずに、島村を駅まで見送ります。翌年の秋、島村はまた雪国に訪れると、師匠も行男もすでに死去していました。そして行男の墓の傍らに日々を過ごしていることがわかります。島村は今度駒子と関係が深まり、忙しい時、陽子に伝言を島村の部屋に持って行かせます。陽子は東京へ行くつもりなので、島村に連れて行くように頼みます。しかし、ある夜、映画の上映の時、眉倉が火災となり、建物の2階から女の体が落ちました。それは陽子でした。この子、気が違うわ、気が違うわ、と叫びながら、駒子は陽子を抱きかかえます。その時、さあ、と音を立てて天の川が島村の中へこの子、気が違うわ、気が違うわ、と叫びながら、駒子は陽子を抱きかかえます。その時、さっと音を立てて天の川が島村の中へ流れ落ちるようであった。解説。故郷の長いトンネルを抜けると雪国であったから始まる雪国は伊豆の踊り子同様に川端の体験で出会いから生まれたものであります。しかし伊豆の踊り子と違ってこの小説は私ではなくて第三者によって語られます。川端の美的な描写はこの作品にもよく見られます。娘の片目だけはかえって非常に美しかったものの、島村は顔を窓に寄せると、いう景色見たさというふうな領収顔をにわか作りして手のひらでガラスをこすった。人間は透明の儚さで風景は夕闇のおぼろな流れでその二つが溶け合いながらこの世ならない象徴の世界を描いていました。島村は窓ガラスに映した美しい娘を見つめ、外にある夕景色が見えることで、二つ
つの風景が溶け込んだように感じます。それは自然と人間を平地し、両方の美を溶ける川端のユニークな作法であります。蝶は連れ合いながら、やがて皇居の山より高く黄色が白くなっていくにつれて遥かだった。そして上述したように、この作品は第三者に語られますが、話に出る映像、音、動物や季節などに対する感覚は島村のものであります。自然に接することで雪国に来た島村は自然の中の小さな感覚も気にします。このように普通の物事を仮に描写するは瞬間覚破の手法であります。もう一つの例は以下挙げられます。その日の子は天の川の中に広がり散って、島村はまた天の川へ引く日上げられ行くようだった。煙が天の川を流れるのと逆に天の川がさーっと流れ降りてきた。屋根を外れた音符の水先が揺れて水煙となって薄白いのも天の川の光が映るかのようだった。川端は鼓膜とその影のような陽光は夕景色と陽光のように溶け合わせます。鼓膜と陽光は二人とも純粋な魅力があったので、鼓膜と陽光は違う道を選んだ同じ性格の女性であります。そして鼓膜と島村の失恋や陽光と行男の話、二人の彼女の愛が同じように泥に変わります。次に結論に入りましょう。伊豆の踊り子と雪国に見られるように、川端康成は読者に新しい感覚をさせ、彼の優れた文章構造は単の小説よりも俳句に近づきます。それでナレーターが誰であっても話は女性中心であります。それは母と姉を失った川端の人生の虚しさを表しているだろうと思われます。以上です。どうもありがとうございました。